エレース、今回もマリオカートやっていきます。そう、なんか初めてのコースなんだけど、皆さん走ったことある？このコース。ないぞ。でもなんか一周が結構シンプルで良さげなコースだなって思います。すごいね、このクリスマスの街中を走るみたいな。今はクリスマスのシーズンじゃなくて全然あれなんだけど、まあなんかどっちかというとなんかバーベキューとかそういうののシーズンかなって思います。いや、バーベキューマジしたいんだよね。皆さん、あれの肉食うバーベキューか海鮮バーベキューかみたいな、どっち派ですか？エルはね、結構どっちも好きだね、別に。美味しいもんね、どっちも。別にね。別に。別に美味しいからね。さあ、ダブルアイテム取りたい。さあ、捕獲して。そうだ、海鮮バーベキューとかやっぱさ、貝類が美味しいじゃん。貝類好きだから、やっぱね、貝類はね、食べたいよね、と思うかな。でもお肉もさ、好きなんだよね、別に。そうだからもう本当にね、困っちゃうよねって感じ。でもやっぱバーベキューはね、お酒飲みながらみたいな感じじゃない？でもバーベキューはね、やっぱお酒飲みたいなって思う。けどビールが好きじゃないから、なんか、まあそこはね、あんまりバーベキューに向かないんじゃねって思ったけど。まあね、ビールもね、大人になるにつめ、つれてね、飲めるようになればいいんじゃないかなって思うけど。ね、そう。で、最近さ、最近飲みに行ったんだけどさ、なんか、あれなんですよね。なんか、財布からお金なくなってね。怖いことに。なんか、そう、朝起きてさ、朝起きてじゃないんだけど、まあ、朝帰ってきて、で、お財布の中見てみたんだよ。なんかお金ないんだよね、全然。びっくりした。なんかね、2万円ぐらい、その日持ってったんですけど、なんかね、金なくなってんだよね。びっくりした。2000円ぐらいになってて、本当に、ああ、エル終わっちゃったんだ、人間的にって思ったもん。そう、だからもうそこがね、エルのお金持ちピーク時代だったということで、所持金、資産2万円で頑張っていこうかなって思います。さあ、これ絶対1位取りたい。で、11人の男が言ってるけど、今だけだから、11位なんて。ここの直線でごぼう抜きすれば余裕だから。